ファーさん、ずっと落ち込んだままですね。一体誰のせいだろうね。そんな目で私を見るな。謝った方がいいんじゃないですか。うん。その、なんだ。何もかも、私のせいだわ。え？彼らを止めることができたはずなのに、止められなかった。こうなる可能性も想像していたのに、ずっと心の中で否定してきた。私が、もっと、しっかりしていれば。どういうことだ、ジェニファー。何の話をしているんだ。何者だ、そこにいるのは。完全に気配を消した俺に気づくとは、さすがゴードンを倒しただけのことはあるな、魔界の王よ。お前こそ俺様に悟られず、この距離まで近づくとはなかなかのものだ。魔王に褒められるとは光栄の極みだな。ゴードンと決着をつけるのが俺の目的だが、貴様にも興味が湧いてきたぜ。おお、ならばどうする。知れたこと。拳と拳、技と技で語り合うまでよ。
Bye.
るな。どうした、なぜ本気を出さぬ。俺も本気を出したいところだが、リップに怪我させちまうわけにはいかねえからな。なんだと、どういう意味だ。もしかして私に一目惚れしたとか。ドキドキ。この状況でどうやったらそういう発想できるわけ。なんだこの大地を揺るがすような音は。お、あれは宇宙戦艦ガルガンチュア。これから宇宙大艦隊200万による総攻撃が開始される。だがその前に、親父さんが待ってるぜ。お姫様、俺と一緒に来てもらおうか。親父さん。ジェニファーの両親は彼女が幼い時に亡くなったはずでは。なんだゴードン、そんなことも知らなかったのか。彼女はカーター総司令の養女なのさ。なんだって。ごめんなさいゴードン。カーチスの言う通りよ。私は幼い頃カーター総司令に拾われ、養女として育てられたの。父はいつも私に優しかった。私のことを愛してくれているとずっと信じてきたわ。でも違った。父は私を利用するために育てただけだった。親父さんへの文句は直接本人に言うことだな。俺は頼まれただけだ。あんただけは生かして連れ戻せってな。まだ私を利用しようというの、あの人は。もうどうでもいいか。待て、いくらジェニファー、君はこの地球勇者キャプテンゴードンの助手ではないか。私と共に戦うという使命を忘れたのか。あんたが解任したんじゃなかったっけ。うるさい、過去の過ちをほじくり返すな。あれは撤回だ。ジェニファー、君がカーター総司令の養女であろうとそんなことは関係ない。君も地球勇者の助手ならば自分の心に聞いてみるのだ。何が正しいのか、何を信じるべきか、そして今何をすべきかを。ゴードン、おしゃべりはそこまでだ。ゴードン、それに魔王よ、俺と決着をつけたくば、そしてジェニファーを返してほしくば、ガルガンチュアに乗り込んでこい。楽しみに待っているぞ。アバよ。ジェニファー！ジェニファー！To be continued!